よし、大体もう死にました。大体死にました。これはね、間違ったらまたピーちゃんなんで、結構時間かかるんで、この G-Max GT ブラックディップクールも入れたいと思います。 OK、 じゃあこの辺でまた次の動画よろしくお願いします。ピース。